ございます。撮っても大丈夫ですか？これエアサスですか？生足です。生足？これでいけないんだと思う。すっげーな、生足か。これなんていう車になるんですか？インプレッサス。あ、インプレッサス。へえ。え？ハッチバックタイプ。ああ、隣も同じですか？隣が前期型で。あ、前期。後ろが後期型。ああ。今もインプレッサスポーツさんは出てるんですか？どう？あの赤い車。はい、はい。あの顔になって。はい。で後ろがハッチタイプ。ああ。っていうので出てます。うん、あれ現行ですか？赤いのは。こっちが現行。で1個前ですかこれ？1個前。あれキャンバーって何で寝かしてるんですか？一応車高調と、はい、ドアーム延長フロントは。後ろはアーム類変えて。あ、それもショップに任せてやってるんですか？全部自分で。あ、自分で？はい、あ、パーツはネットで買ってるんですか？ネットで流用できるものを知り合いから教えてもらって。例えば何の流用なんですかこれ？後ろのアーム類は BRZ86BRZ。 あ、そうなんですか？あのタイプのアームが付けられる。ああ、そういうこと。へえ、あれでコンビニ全然行けます？まあ入れるところ。ああ、限られるけど。限られますけど、まあ入れる。狙っていけばね。ああ、普段はもちろんナンバー前も付けてんだ。あ、付けてます。あ、今これ何のイベントなんですか？一応スバルオフ。あ、スバルオフ。うん。群馬以外の方も結構いらっしゃる。バラバラ。あ、バラバラ、はい。定期的にやってるんですかね。そんなことない。たまに。たまに。うん。ここでやるのは何回目ですか？初めて？いや、初めてでは多分ない。ああ。場所ちゃんと。ああ。ああ。人に借りて。借りてね。はい、ああ。あれシールなんて書いてあるんですか？シンプリークリーン。純ベタが好きなんで、そんなにエロで。ああ、そういうこと。バテバテってよりは、そういう。ああ。ああ。四駆ですかこれ。あ、そういうことか。メーターはカバー塗ってるんですか？カバー、そう、カバーだけ。へえ。これ四駆ですか？ FF です。あ、FF なんだ、はい、このスポーツは四駆もあるんですか？四駆が AWD で、うん、GT7 っていう型なんです。あ、これ何っていう型なんですか？ GT6 なんで。あ、そういうこと。で、あとアイサイトがついてるやつ。アイサイトがついてないのが。あ、ついてない。あ、アイサイトもついて四駆なのが GP7 です。あ、これあえて FF を狙って買ったんですか？まあ
そうですね、値段的なものもあるんですけど、マイサイト必要なかったんで、あ、まあ、4駆だとあれかなっていうのと、FFDかな。これ色は塗り替えですか？そうです、オリジナルで。ああ、やっぱりそうですよね。なかなか見ないもんな、この色。新車で買ったんですか？新車で7年前ぐらい。はあ、でも塗り替えるとはなかなかの勇気がいるな。はあ。で、その時に屋根も黒くしちゃうんですか？屋根はラッピングなんで。あ、ラッピングか。なるほど。これスペーサー入ってるんですか？スペーサー入ってます。フロント多分35。あ、そんなに入ってんの？はい、すげえな。リアは？リアは多分20。はあ。これ給排気もやってるんですか？いや、全然。あ、ノーマル？あ、マフラーだけ？これ何リッターなんですか？これが2リッター。あ、2リッターなんだ。へぇー。はぁー。これインプレッサだけなんですか？今のところ。多分主催はこの車の乗り手なんで。あ、そうなんだ。多分それで多めに集まったかな。あー、そういうことか。はい、名目はスバルクなんですけど。あー、でもほとんどがインプレッサなんだ。インプレッサが多いかな。なるほどね。でも年式が皆さん新しいですね。新しいですね。あんま古いのいないですね。なるほどね。ありがとうございました。失礼します。